はい、皆さんこんにちは、畑公雄です。今回はですね、日本代表サッカー監督の森保一監督にフォーカスしていきながら、いろんな話をしていきたいと思います。まあいろいろね、最近ではカメルーンだったりコートジボワールの、ね、試合もあったと思うんですけども、その試合内容にフォーカスするんじゃなくて、森保監督のコーチング、そういったところについて、お話ができたらなと思いますので、よろしくお願いします。森保監督が、まあ、選手時代もしくはサンフレッチェのコーチをやってた時の時代からよく、ね、食事をしたり一緒に飲みに行ったりとかね、いう形でサッカー談義に花を咲かせてました。僕自身はボトムアップ理論というのを唱えているんですけども、森保監督自身もサンフレッチェの監督をしている時に全国制覇を3度ね、取られたと思います。4度取られたのかな。でその時にいろいろ対談というかね、話もよくしてたんですけども、僕はボトムアップ理論という、本を出してて、森保監督もですね、脱トップダウンという本、結局同じような形なんですよね。要は現場の力をしっかりと、カリスマ的な監督はもういりませんよってことなんですよ。簡単に言うと脱カリスマなんですよ。やはりまずは選手、現場、ここがカリスマになってもらいたいというようなもの考え方で、そこ全く、同じ意見なんですよね。でもそういうふうにしていきながら、やっぱりサンフレッチェを日本チャンピオンにしていくことにね、うまく成功された監督さんですよね。でその後、今ね、日本代表監督をされていると、オリンピックの方も監督されているということです。森保監督自体もコーチングをこう見ていくとね、自分の体をうまくボディーランゲージでこう表現はこうするけれども、まあどちらかというと落ち着いて観察しているような監督さんですよね。いつも歩き回っていきながらね、罵声を浴びさせるんではなくて、ここっていう時にはパッとこう入っていくけれども、基本的には落ち着いて全体をこう見て、そのボトムアップ思考型の中で、やっていく、もうトップダウンの時代じゃないよっていうのをやっぱりイメージされているので、そういった現場の選手たちにどんどん成長してもらうっていうようなイメージを持たれてるなっていう感覚があります。僕も練習何回かこう、見に行って特徴があるんですよね。でよく言われてたのが、もちろんトップダウンを使わないわけじゃないんです。僕は育成年代なので、トップダウンが2割の指導で8割ぐらいボトムアップっていう全体像を持ってるんですね。だからボトムアップ理論っていうのはあり方論で、ボトムアップのやり方っていうのはトップダウンとボトムアップ、要はトップボトムアップっていうやり方を使っていくんですね。で森保監督もそういうやり方をしていくんです。例えば、攻撃の練習になった時に、自分がパッと例えばグラウンドに入っていく、でやはりサンフレッチェとしての戦術的なことをね、システム的なことはもちろん伝えていく、でもその大きな括りのところをボーンとこうね、選手たちに述べたらですね、あとはいかに自分の姿を早くグラウンドから消していくかっていうのをよく言われてましたね。消していくか、どういうことかというと、自分たちで考えて大きな括りは伝えていく、でもそこの細かなところの細部なところをこう合わせていくタイミングだったりとか、ここは自分たちで考えさせていく。いるとね、やっぱりね、いくら日本代表といえどもね、依存しちゃうんですよ。依存してしまう。でも消えると依存できないじゃないですか。だって現場にいないんだから、自分たちでやるしかない。その辺の駆け引きがものすごくうまいと思うんですね。で、日本代表の試合の時の戦術的なやり方っていうのもね、そこが僕うまいと思うんですよ。まあもう日本代表になってくるというと、各チームのエース、もう個性強いエースが集まってくるわけじゃないですか。それをやっぱりワンチームにしていくっていうのはトップダウンでは難しいんですね。でトップダウンのね、時もあった。例えばトルシエ監督の時だってトップダウンだったんですよね。もちろんワールドカップでベスト16までは行ったけど、でも中では不協和音でいろんなことが起こったんですよね、あの時代の時ね。でそれと指導が悪いって言ってるわけではないんです。でも日本棋士としてはやはり今の時代っていうのはどちらかというと、もうボトムアップ思考型教育もですね、主体的自主的っていうようなキーワードの中でどうやって育てていくかっていうね、自らが考えて積極的に動く、要は指示命令で動くんではないっていうね、形で教育もどんどん変わってきてます。だからそれを本当にスポーツの中で非常に早くから取り入れてるのが森保監督じゃないのかなというふうに思ってますよね。
ですからその各チームから素晴らしい選手が来ている中で、あとはファシリテートするんですよね。要は森保監督の役目というのは、これがこうだってドーンと上から下に指示命令をするんじゃなくて、しっかりと選手たち一人一人に考えさせ、そういった出てきた意見の中で、いい方向性を見つけていくっていう、こういうやり方をね結構やってるんですね。だから選手ミーティングが多いんです。選手ミーティング、もうね、自分に自信がない監督はね、監督ミーティングが多いんですよ。それもね、2時間も3時間もね、長くやってね、もう選手寝てますよ、こうやってね、日本代表といえども、そうじゃなくて、やはり戦ってる選手にどんどん自分たちでミーティングさせていって、自分たちでアイディア、自分たちで想像、で考えをやっぱり作る、生むっていうことをね、どんどんやらす。でもちろんボトムアップの中で、なんていうかな、指示命令を言ったりとか、もしくは放任とかね、ではなくて、やっぱりいい距離感の中で、そういったミーティングでも言葉を聞いておきながら、最終的に、いい方向にこう持っていくっていうところが非常にうまいのじゃないかなという気がしますよね。で、森保監督のですね、組織を作る、ね、3本柱があるんですよ。それはですね、修正力、反発力、継続力なんですね。この3つを大事にされているんですね。で、修正力っていうのは、やっぱり試合の中でいかにいろんな場面があるところで修正していくか、外の修正じゃないんですよ。やっぱり現場の選手たちが中で修正していく。だからそういったところで、修正力っていうのをすごく大事にして、こういうトレーニングをものすごくイメージして力をつけてますよね。で、反発力っていうのは、よしやるぞっていう苦しい時、だからサンフレッチェでやってる時なんかは、本当に残り時間あと何分っていうところで同点に打ちに行ったとか、逆転したとかね、それは、ね、やっぱりトレーニングの中で最後まで、反骨精神を持ちながら反発していく力っていうのをね、やっぱりうまく作っていってるんですね。で、継続、これは先ほども言ったように最後まで諦めない、最後の1秒までっていうね、やっぱりそういった最後まで全力、こういったところで、普段の日常生活、普段の練習のところから森保一監督っていうのは非常に注視しながらチームを見てるっていう特徴があるんですよね。だからそういうのを普段の日常生活の中からやっていくっていうようなところが、まず3つの3本柱っていうところで森保監督が非常に、大事にされているところなんですね。まあそういった形できっとね、今からの来年度に向けてのオリンピックに向けて非常に楽しみなんじゃないかなというふうにね、思ってます。先ほどのまとめますと、先ほどに言った、継続力、そして持続力、反発力、こういったキーワードの中で、やられてる森保監督のところをまたそういうイメージで、見ていただくと、試合の内容だけじゃなくてどのようなコーチングしてるかっていうところも、ね、一つの見どころじゃないのかなというふうに思ってます。オリンピックね、僕も楽しみにしてますので、ぜひみんなで日本代表を応援して、いきましょう。それでは今日はね、この辺で、終わろうと思います。 Let's bottom up!